第2回カプリティオパーポカラオケ選手権。はい、カプリティオのリコです。石野です。エフィです。鶴川です。最強クイズ王集団カプリティオチャンネルです。よろしくお願いします。かなり初期にやった企画の第2回なので、はい、ここに出てます。ここに出してもしないです。ここに出せ、ここに出せ。なんで AT の顔に出るんだよ。パーポカラオケとはこれからですね、僕が適当に拾ったフリー素材の画像にアドリブで説明をつけていくっていう、アドリブプレゼンゲームって感じだよね。アドリブプレゼンゲームです。まあ僕たちね、 AT も大喜利してますし、いろんな動画撮ってきたからちょっと喋りとかも慣れてきたんで、どうなるか分かんないですわね。はい、じゃあ早速イジノさんからね、行ってみましょうか。お題をこれから引いてもらうんですけど、はいはい、お題の書かれた紙をですね、いや大きいな。豚にでかい。100枚ぐらい。紙に対する。何倍の容積を取りしてるんだこれ。箱がでかすぎて紙が全部触れね。はい。篠さんのお題は記念日でお願いします。おお。まあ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 。記念日、いろんな記念日ある、ね。めっちゃ難しくはないね。画像次第だな。まあそうだね。じゃあちょっとやってみよう。ファーストチャレンジャー石野さん。イエーイ。お題記念日ということで、はい、やっていただきましょう、うん、お願いします。はい、こんにちは。こんにちは。じゃあ本日は私の講演にお集まりいただきありがとうございます。講演会なの。講演会なの。私、日本記念日協会副会長の寺内記念と言います。下の名前が。今日は皆様に記念日の話を、はいはいはい、よろしくお願いします。ということで、じゃあまず最近、一番最近制定された記念日について、はいはい、こちらです。ドン。はい、うん、こちら浜辺で遊ぶ日。浜辺で遊ぶ日。ジョン万次郎。いやジョン万次郎。はい、漂流した日を記念した記念日なんですけれど、はいはいはい、でこれはまあ何かというと、そのあれなんですよ。7月3日なんですけどね。なるほど。はい。で、うん、なんでこの日になったかというと、うん、漂流した日、肌を焼いてたんですね。はい、日光浴的な、はい、はい、肌を焼いていて、うん、瓶を発見したんですよ。中身を見ようとした時に波にさらわれたらしいんですけれど、その瓶っていうのがこのやつですね。なるほど、はい、で、まあ、ちなみにこの日は海水浴場の一軸館長の日にも指定されます。なんで。はい、あ、そうなんだ。はい、ゆかりが深いな、はい、っていうのが7月3日の記念です。はい、で続いて、これは記念日協会でも記念日に制定するかどうか議論になった。物議かもしたい。物議かもした日というのもあるので、ちょっとそれを説明します。うんうん、はい、それがこちらです。何の日なんだろう、ね、これはですね、うん、電撃ネットワークの日。あ、それを祝ってる子供ってこと。親が好きなのかな。電撃ネットワークの日っていうのが、はあるんですよ。ある、うん、ある、うん、電撃ネットワークの日のカレンダー上のその下に来る日を、うん、電撃ネットワーク好きの子供の日、追加で申請が来たんです。下にあるから、はい、追加で申請が来て、さすがにこれはどうなんだって、うん、無限にできちゃうもんね、それ私物化してるんじゃないかみたいなことで、なるほど、物議を醸したんですけれど、うん、これ制定されました。あ、いやいや、記念さんはこれいいってなっちゃった。これいいってなりました。そうなんだね。じゃあ続きまして、ちょっと記念日に関するそのトリビアかつちょっとあったかい話もしていきたいなということで、ね、こちらの方ですと。はい、心温まる。心温まる。あるんだよこれね、きっと、はい、ガムの日。端的な日だね。ガムの日。ガムの日がね、うん、ありまして、うん、ガムの日のカレンダー上の上の日は、うん、ガムを踏んだ人の日なんですよ。おー、え、なるほど、すごいな、はい、なるほどね。で、ガムの日のカレンダー上の下の日は、うん、アスファルトの日なんですよ。踏んだ人とアスファルトでガムの日を挟んでるってこと。そうなんですよ。すごいな。ポイ捨て前提のガムの日は。そうなんです、うん、ガムを踏んだ人の日っていうのを申請し、むしゃくしゃしてね、そのね、申請したんですけど、ね、心温まらないよね。さすがにこのままだとちょっと物議かもすぞということになる。印象悪いね、確かに、はい、日本道路横断が、じゃあうちアスファルトの日この登録するから、ちょっとこれで仲良くしてはみたいな、ちょっと人笑い、登録みたいな。なるほどね、道路横断側が、はい、おっていうことで、そこが賛同されて、うん、賛美一体的なね、何かになって、それ多いんだね、はい、上下にっていうのが、はい、では、
最後になんですが、はい、私が最初に申請をした記念日、こちらです。何なんですか、はい、これは壁に耳ありの日ですね。ああ、そういうことを表してる、はいはい。3月3日が耳の日なんですけど、ね、カレンダー上の上、下、右、左で斜め4方向の全8方向に壁に耳ありの日を私はそんなに独占しました。ああ言ったら3日連続で壁に耳ありの日が起きるっていう。そうなんですよ、王将の動き方なのね、はい、皆さんもぜひね、金銭的余裕がある人はこういうことでね、ちょっとその人笑いを取ったりしてもいいんじゃないかなということでね、ご清聴ありがとうございました。いや、苦しかったね。いや、苦しい、苦しい。記念日との画像の相性が結構、ね、全然関係ないもんね。苦境からいろいろ焦りながらも出してくる感じがおもろいよね、やっぱね。パワポの醍醐味やね、これね。みんなもね、同じ苦しみ場所に感じです。それがチェンジ、チェンジ。じゃあ、AT が引きます。はい。これも大事だよね、やっぱね。何引くか超大事。はい。T の題はゲーム実況です。おお、得意そうだな、聞いたな。じゃあセカンドチャレンジャー AT、 お題はゲーム実況でございます、はい、ということでね、あの、まあ、我々こうカプリティオチャンネルって YouTube でやってますけど、うん、やってますね。いつものなんかクイズ動画とかね、うん、まあ、ちょっと大喜利っぽいのもありますけど、うん、そろそろあのゲーム実況をちょっと手を出してみてもいいのかなと、うん、ついに、はい、確かに、ね、思いましてですね、うん、はい、ちょっとあのこれ実況したら面白そうかなっていうゲームをちょっといくつか見繕ってきたので、はい、まずこちらですね。はい、こちらですね、サイレントヒル6。究極こうなっていくの？6、はいはい、ホラーゲームだ。はい、ホラーゲームのサイレントヒル6、うん、最新作がね、この間出たんで、はい、なんですけどね、そのゲームのハードがね、こう進化したんで、うん、もうなんか霧とかいいや、いい景色を見せよう。コンセプト変わってきてるんですよ、ホラーじゃね。今回もすごいはっきり、くっきりとね、スペックがめっちゃ奥が見えてるね。あんま暗くねえし、確かに、はい、ホラー要素が削られてるというゲームでね、すごいなんか、すごいめちゃくちゃなガンアクションとかをするゲームですよ。そういう風になっちゃう、はい、ゲームらしいんで、ね、これ結構実況映えするかなっていう、はい、楽しそう、はい、やってみようかなと思います。続いてはこちらですね。ゲーム、はい、ですね、こちらですね、あのザ・タキ行シンプル戦略シリーズみたいなシンプルシリーズ、はい、あの、まあ、結構10年前かな、はい、あのシンプルシリーズの、はい、第172回のザ・タキ行っていうゲームなんですけど、これはですね、あの多分ハードぐらいの難易度も高いです。ああ、結構、ね、そういうあるんだ、段階が。逃げ場ない感じ、ね。多分ね、この後にそのベリーハードとね、インフェルノってこう、あるんですけど。まだあるんか、これ、はい。うまいことですね、こう、ボタンをこう、連打しないとね、こう死んでしまうので。命かかってんのか。はい、っていうゲームです。なるほどね、ザタ企業。まだ面白そう。面白そうだけどね。本当に俺らに進めてきてるんですね。はい。こちらがですね、101匹カモちゃん。おお、面白いタイトル。ちょっと面白そうだね、そのゲーム、ね。どんなゲームなんだろう。101匹カモちゃん。やる。面白かったらやるもん、ね、はい、うん。これあのなんかそのまあなんかリアルなピクミンみたいな。ああ、そういうこと。いっぱい動かすみたいな。はい、そうそうそう。これをね、こうこの子供たちをね、こうポンポンこう投げてて、ね、餌を取ってきちゃったりとか、ね、ね、はい、乱暴な形で怪物にこうぶつけたりとか。ピクミンなんじゃない、だとしてそれは打撃じゃん、ピクミンじゃん、攻撃もできるんだ、ね、そう、ピンクのカモは火に強いピクミンでしょ、ピクミンじゃん、それ赤にはしなかったの、ね、そうそう、気を使ってそれだ、赤だったらピクミンだから、ピンクだからちげえのか、そうそうそう、なるほどね。黄色いのはね、あの放射線に強い。おブラックライオン。キガモちゃんみたいなの。はい、そうそうそう。放射線。ちょっとね、そのヤバいところにも入る。作業に強いっていう。なるほどね。はい、っていうゲームなんですけど、はいはいはい、まあ、まあ、ここまではまあでもちょっと、まあ、前座というか、次のがちょっと本当に。ああ、そういう一番やってほしいやつ。そういうことか。これがね、本当に言ってくれよ、もう。何実況させられるのかと思って。滝行とかやるとこだった。危ない、危ない。はい、じゃあ最後いきますね、こちらですね。はい、ですね、こちらあの
スーパーマリオオデッセイ。あほう。いやこれが、はい、こういうやつなの？俺やったことない。俺も知ってるマリオじゃないんだけど。はい。はい、こういうやつなんだ。大人気ゲーム。スーパーマリオ。はい。こちらですね。あのこれがあのコントローラー。口加え型コントローラー。はい。これでですね、この酸っぱさを感じる表情を作ることでこのマリオを操作できるんですよ。酸っぱいんだね、それは。レモンっていう要素はあるんですよ。はいはい、この酸っぱければ酸っぱい感じを出せば出すほどマリオは高くジャンプできる。コントローラーがもう酸っぱい味がするんだね。はい、まあ、だからね、結構あの他人とちょっと共用とかはしづらいんですけど、700円ぐらいで、ね、コントローラー買えるのが安い。なるほど、すごい。何にも繋がってねえけど、すごい技術がすごいことだけど。ワイヤーだね。すごいな。はい、まあ、まあこれはすごい実況映えするんで、ね、面白いね。実況映えするよ、はい、それは絶対するよ。これをね、はい、やっていこうと思いますということで、はい、はい、以上。はい、ありがとうございます。はい、やるかな。スーパーマリオオデッセイの要素適当につけるタイトルにしてもね全然違う。勇気のある出せ方だよ。すごい。あ、難しい。やめてよ、ね、これ。プレイヤーチェンジ。あ、チェンジ。さん、お題聞いてください。はい、俺くじの要素ねえけどな。よいしょ、4つぐらいお題考えてきたら手にしてくれ。確かに。3つしか考えてねえ。考えてくれよ。3つしか考えてねえ。恐竜でお願いします。恐竜。はあ。はあ。ラストプレイヤー、ふかさん。よろしくお願いします。お題恐竜ということなんですけども。いや、改めて難しさを感じてるね。いや、お二人面白くはしてるけど、やっぱり大変だよ、これは、やっぱこのゲームは。そうなんです。僕は分かんないけどね。楽そうな顔して、ね、楽しそうだな、お前。めちゃめちゃな画像を汚してきゃ俺笑ってないけど、ね、めちゃくちゃな画像を用意して笑うだけの城。いや、ちょっとじゃあやってみたいと思います。はい皆さん、はい、この度オープンしたジュラシックランドへようこそ。当ジュラシックランドでは様々なアトラクション、そして工夫を凝らして皆様をお迎えしています。はい、当アトラクション、そして当パークですね、非常に楽しい仕掛けがいろいろありますので、うん、まずはその説明からさせていただきたいと思います。まずはこちらをご覧ください。これはですね、園内の消火器ですね。これは恐竜を見て驚いている人間たちの顔をですね、再現しています。君たちはね、ランドに入っていった瞬間からこの顔を何度もすることになるでしょう。驚いていますね。はい、はい、もしもね、火災があった時、人々はね、この顔をすることなく、こいつが驚いてくれるんでね、僕が驚くからその分、君たちは消火管をね、握って消火してくださいと。驚くのは恐竜だけにしてよっていうね、あのジョークをね、褒められている。火事が起きても慌てんだみたいな。慌てんだと。俺がその分驚いてるから、お前らはね、恐竜で驚いてくれよと。ということで、こう消火器なんですけど、消火器もやっぱり驚く。驚きがやっぱりね、テーマのランドでございます。なるほど。ジュラシックランド。そしてね、その他にも様々な工夫ございまして、こちらをご覧ください。はい、これですね、体験ですよね。とりあえずね、危なくなったらですね、ロープで逃げていいっていうですね、ルールがありまして、ターザンロープを常にいろんなところに張り巡らしてます。逃げていいんだ。逃げていいんですよ。基本的にですね、危ないことはある。ある。ポーランドはある。そういう時にやっぱ足で逃げても、もう結構無理なんで、恐竜は早く、もう水に行けと。もうとにかく水を張り巡らして、ロープもいっぱい垂らしてるんで、とにかくすぐ近くのロープを取ってね、ターザン的に飛べと。これは本当に実例ですね。はい、今回オープンするんですけれども、まあ、何度かね、スタッフもこれで逃げてますので、なるほど、まあ、安全です。危ねえな。はい、火事も恐竜が襲ってきても大丈夫ですね。なるほど。火事より先にこっちだった。いや、本当に危ない危ない。こいつ危なかったんですよ。でもね、水性の恐竜が今回いないので、水に逃げれば安心だよっていうね。ね、危険面っていう声もあるんですけど、さらにはですね、これがね、一番なんかね、肝入りで作ったものなんですけれども、これね、ポテトを食べれるってことですね。やっぱお腹が空くんで、園内あのレストランとかないし、出店とかも出てない感じで、はい、その食べ物の匂いに反応してね、恐竜が襲ってきてしまうので、食べ物ないんですけど、お腹が空いてしまった時はポテトだけはいいっていうことですね。うちで栽培してるポテトはその恐竜にこう反応されないその匂いとかね、出ない、おかしいものなんですけど。で、ね、じゃがいもを食べてる時くらいは驚きの顔を休めてね、笑顔で食べてくれということで、二人はニコッとしてるわけですからね。はい、でもちょっと二人のね、黒目を見てほしいんですけどね、視線がね、あんま合ってないと思うんですけど、まあ、恐竜に会っても目を合わせたら終わりだよってことですね。教えてくれてんだ。そう暗示する何かが多いんで、ね、顔ですごい暗示してくるね。ジュラシックランド楽しんでほしいということで、目を合わせず一目散にこれ食べなさいということなんでございますね。そしてね、これがですね、まあ、日本についに上陸したジュラシックランドなんですけども、うん、本邦初公開となるですね、一番の目玉でございます、こちらです。
はい、ですね、最終的にですね、あの本の中身を脳内で読み込めるっていう装置があるんですね。はい、これはですね、恐竜は？あの恐竜 の、 あのマイケル・クライトンが書いたですね、原作小説をそのままいけちゃうっていうね、はい、ジュラシック・パークの、はい、ジュラシック・パークの本を、原作者のマイケル・クライトンの本をですね、そのままいけちゃうんですね。で、場合によってはマイケル・クライトンだったら何でもいけるのでですね、あの救急救命室のね、ドラマの原作の ER とかも読めちゃうっていう、最終的にはもう本つなげるっていうのがすごい、これが一番目玉なんですよね。恐竜もね、少しいるんですけど、恐竜図鑑とかを、まあ、言ってもらうというのがほとんどでして、あんなすごいエリアがあるのに、あるけど、もうここが一番の、これ1台しかないんで、結構行列なんですよね、これ読むのに。だからこれがやっぱり一番のジュラシック感のあるランドなんで、これを最後ね、体験していただいて、まあ、ちょっと本の中身、脳内でね、張り巡らして、これこそ現代に生きる恐竜はもしかしたら人間なのかもしれませんね。ありがとうございました。何最後の真の脅威は、そうですね、本当に怖いのは人間落ちあるからな。ありがとうございます。これあるよね。じゃあ皆さん発表終わったんですけど、投票制 で僕も含めて合計4票ですね。3、2、1、ほい、2票1票1票で優勝はエティ。俺が入れた票で決まっちゃった、はい、いやでもまあまあ主催者だからね、今回ね、なんかそこまでそう自信なかった。古川さんもね、よどみなく喋ってて、そうだね、なんかまあ基礎的パワポカラオケ方法って感じでね、まあまあ、スタンダードでやったんですけど、まあ今後もし次があっても同じスタイルかなと俺は思うので、ね、結構これが難しいと思うので、まあうね、はい、今回はちょっと AP にはかなわなかったですけど、はい、まあ、結構自分の中では満足してるかなって感じですね。じゃあ以上、本日のカプリティオでした。はい、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。